こんにちは、農場ライターの田崎健太です。今日のリチャンネルは国立競技場に来ました。あの我が母校、東山高校がなぜか準決勝まで残ってる応援兼ねて、リさんが久しぶりじゃないですか。あなたの母校が出てるのもじゃ鎌田大地と出した。ああなるほど、我がそれは素晴らしい、はい、僕が高校高1の時に練習参加してもう嫌になって辞めたって。そうだそう何にも関わりないですけどね。まあいずれにしても高校サッカーすごいよね。こう昨日もある宴会でどこが優勝しますかっていう話になって、三ヶ島出てんの知らないくらいに聞いてもダメですよ。俺は分からないって言ってんのにさ、うん、まあいずれにしても何が起きるのか楽しみ。久しぶりですか高校サッカー。いやいや昨年ね、あ、ね、東北高校を見に行った。はい、それからあなたの縁のある米子来た、はい、あれはテレビで見ました。でもまあ結構見てるね。見えますね。素晴らしいよ。まあじゃあとりあえずちょっとなんか見てから行きましょう。行きましょう。はい、はい。今日のリチャンネルは、高校選手権の準決勝2試合をリさんと国立競技で見てきました。その話をちょっとリさんとしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。リさん、昨日の2試合見て、神村学園と岡山学芸館、で、我が母校、東山高校と大津高校、この2試合見て、まあ、久しぶりに見たわけではなくて、どんな風に思いましたか？まず第一の印象は。いやー、国立競技場といういい舞台で、子供たちは幸せだなと。うんうん、つまりまず舞台を作ってあげるのは大人たちであろうと、うんうんうん、まあ、そういう舞台で子どもたちが日頃の力をどんくらい出るのかなっていう、真面目にそういうふうに思ってたわけで、まあ中身はまあ中身として中身、まあ、じゃあ中身しましょう。じゃあ神村学園と岡山学芸館の試合目、李さんはどんなふうに見ましたか？あの神村学園の方が結構まあ、ちゃんとサッカーしてたというか、攻めてた感じがあるんですけども、結果的には、まあ、3-3の同点で PK で、岡山学芸館勝ちましたよね。まあ、田崎さんと見ながら、ほら、この、岡山ってなんでここまで勝ち上がってたんだろう、勝ち上がってきたんだろう、何もしないね、なんて見てたら、ポーンと1点取っちゃって。だから、決定力ありましたよね。決定力ありましたよね、なんかね。あの、神村学園の圧倒的に最初攻めてたんで、このまま行ったらもうどうなるんだろうって。てかまあ、もう、まあ普通に神村学園勝つんだろうなと思ってたんですけど、そうじゃなかったですよね。やっぱだからサッカーは怖いとこだったんですけど。ね、まあ勝負っていう意味のが、うん、勝負が怖いんであって、あのサッカーっていうか、多分いろんな競技が同じなんだろうけど、いいゲームをしてても負けちゃうんだよね。すっごく悪いゲームをしてても勝っちゃうことがあるんだよね。だから、そのプロの世界もそうだけど、高校生もそうなんだなっていう感じを昨日受けたかな。あの、神村学園の13番の福田選手が、ドイツに行くっていうことですけども、福田選手はどんなふうにリーさん見ましたか？やっぱ身体能力高いなと思ってて。ただ、あの、試合中にもあなたに言ったけど、大迫君が高3の時に、実はあの中西哲夫君と昔の国立競技場 の、うんうん、あの電光掲示板の下で見てたんだけど、うん、いやーこの子は面白いねと、うんうん、大迫君のがこう横に動いたり、そのテクニックがまああったり、
で、福田君の場合は、身体能力を使いつつ、シュートのアイディアをが何個かって面白かったね。面白かったですよね。シュートの時にこうアイディアを ただね、問題は、もうちょっとドイツに行くと、あのレベルの方がたくさんいるわけですよ。だから、やはりもう少しサッカーの神髄的なところを、学んどかなきゃ無理かなと。走り方が、神髄ってどういうことですか？それは神髄っていうのは。神髄っていうのは多分昨日4チームグラウンドにいて、みんな希望は多分プロ選手だとしたときに、プロ選手じゃないかもしれないけど、まあプロ選手になりたいと思ってたなら、プロ選手になるために必要なものを身につけてなきゃいけないわけじゃない。例えば福田君の場合は、走り方が直線で走るのか、放物線で走るのか、つまり何でもそうなんだけど、サッカーは2つやれなきゃいけないんですよ。ボールを持ってた時にパスも出さなきゃいけないし、ドリブルもできなきゃいけない。それから直線で走らなきゃいけないのと、放物線で走らなきゃいけない。これ僕の理論なんで、意見のある人はいるかもしれないけど、でも僕はそうやって選手を育ててきてるわけだから、それもじゃあ、ということで、福田選手は放物線ができない、直線的だってことですか？もうほとんど走るための知力がない。考えてないってどうこですと。か？考えてない。考え考えててない。走ってない。だからもう少しアドバイスをすると、もう少しボールのもらい方が良くなって、で、彼はシュートの時に少しアイデアを持ってるから、だけど少し走り方のことを研究すれば、もっといい止め方からシュートまで早く打てるかもしれないなと。でも、ある種、大阪選手と比べるってことは、それだけ可能性があるってことですよね。やっぱ、福田選手に、やっぱりね。やっぱり身体能力っていうところが彼の武器だろうから。だけど大阪もそうだけど、やはり大人のプレー、これからプロ選手としてやっていくためのプレー、それが少し、足りないかなとは思う。例えばで言うと、じゃあ、放物線的な走りをやってる選手っていうのは、まあ、リザインからして、誰か日本人選手いますか？そういう選手で。いや、昨日2試合目のね、僕は 田崎さんの母校を知らなかったんだけども、あなまあ、たが東田山崎母校、高校。母校っていうからさ。で、大津高校っていうのは初めて見たんだけど、まあ、あなたの母校もなかなか面白かったけど、結局、みんな似てる感じがするんだよね。大津の方がちょっと個性的な子がいて面白いかなと思ったかな。それは具体的に何番の選手ですかね。ちょっとよくわからない。まあでも、まあだちょっから、と、まあ、京都の選手たちと、大津高校の選手たちと、僕が一週間、例えばトレーニングしたときに、どっちが美しくサッカーをするようになるだろうかと、目的を美しいサッカーだったりしたときに、どっちリーさんやりたいですかって言ったら、大津高校の子を触りたいなって気はする。おお、そうですか。京都の子供たちで、なんだかセレッソに行くっていう子が一人二人いたみたいだけど、10番のことですね。あんまり関心がないね。いっぱいいる、ああいう子。ああいう子はいっぱいいるけど、大津高校の2、3、面白そうだなっていう子が昨日の4チームの中に、大津高校にはいたね。僕はただね、この高校サッカーっていうのは、ある面いいし、ある面罪作りだと思うんだけど、いいとこは、いい舞台ですよね。で、悪い側面としては、中3の子が学校を決めちゃうと、ずっとその学校の中にいるわけじゃないですか。3年間、それでもう選択3しない年ですよ間。ね、やっぱりね。で、先生方ってそんなに経験あるわけじゃないから、だからサッカーの当たり前のことが、少し薄いかな。例えば、昨日の2試合目なんていうのは、2試合目もそうだけど、1試合目もそうだけど、サッカーの基本的なものっていうのは、ゴールキーパーが持ちました。そうすると、開かなきゃいけないんですよ。こうやって、パッとこう開かなきゃいけマイない。で、ボボールールになっ取たら時れ、に開くってことですよね。開く。で、取られたら、スッとこう縮める。縮めるっていうのは、ゴール前に守るってことと、わかりやすく言うとそういうことなんだけど、で、ゴール前守って、今度取った瞬間、またパッと広がる。これを基本だとしたときに、この4チームがどこもしないのよ。まずね、大まかに見て。それから今度個人にフォーカスして見ていくわけじゃない。僕は1999年、
2000年の高校サッカーの決勝の解説をしたんだけど、これ、ヴェルディとしての業務命令でね。ヴェルディの監督としてね。監督として。僕はやりたくなかったんだけど。で、盛んに、アナウンサーの子がね、まあ、鈴木健ちゃんって言った仲がいい人なんだけども、彼が盛んにリーさん、どちらが勝ちますかねって言うから、僕はヴェルディの監督として見てる以上は、うちに必要な選手は誰かなと思って見てますよって言っちゃったんですよ。これが波紋があって、なんだ、どっちが勝つなんけしからんって、なんか言え、なんていうのもあったりさ。まあ、見てる人はいろいろ言うんだけど、正直に僕らは大人としてね、高校生の試合を見たときに、プロ選手として使えそうな子は何人いるのかなとしか見ないんですよ。次に何が足りないんだ、何が足りてるんだっていうのを見るわけですよ。だから学校全体もそういう意識でね、県代表になりましょうとかね、日本一取りましょうっていうのは、ちょっと横に置いといて、もう少し大きなスケールで言うと、社会に向けて生きていきましょうとかね、社会人に向かって生きていくわけだから、県代表なんて小学校からずっと日本のサッカー言われてるらしいけど、それは何の意味があるんだろうと。大人になるために身につけなきゃいけないものをしっかり身につけてる。それに対してきちっと評価する。それに対してきちっと反省を促すっていうことでやんないと、目指すのはプロだとしようよ。みんな憧れるじゃない、プロ選手になりたいとか。だったらそれに必要なグランドレベルの話。もしくはグランド外のマナーとかエチケットとか。もしくは礼儀とか作法とか。今、英語で、いわゆるカタカナでも喋ったし、漢字でも喋ってるわけだけど、僕はサッカーの選手ってのは礼儀と作法とエチケットとマナーが必要だと思う。これはグランド外の話で。オフザピッチって言うんだけど、オンまあ、ザグランドで。よき社会人ですよね。そうそうです。で、そこを目指すわけじゃないですか。で、今度グランドレベルではさっき言ったように、ボール取った瞬間にふわっとこう開く。なぜそういうことを求めないんだろう。もしくは、体のスピードを自分の体は自分で調整していける。いわゆる、こう、車で言うと、ギアチェンジ。ローからセカンドとかね。まあ、みんなオートマチック乗っちゃったから、ブーンと走っちゃうのが。でも、基本的に自分の体は自分で動かすことを覚えなきゃいけない。さて、どうやってやるか。それは小股だったり、大股だったり、歩幅調整をするってことなんですまあ、いつもリサのトレーニングが入ってますよね、歩幅調整のだけね。ど、そんなこと言う人あまりいないから。だけど、プロ選手で、晩年ね、終わりかけると僕の話がすごくよくわかる。面白いね。でも、プロ選手の晩年にわかることを15歳でわからしめることが大事なんですよ。15歳から耳にすり込んで、実際にできるように。で、その発表会が昨日の国立競技場だったりするんじゃないの？県代表リにサなんン、なくても。どうぞ。リサン思ったんですけど、例えばその昨日の東山と、まあ、例えば大津の試合とかで言うと、まあ、東山が割と、まあ、後ろの方ではパスをつないで、なんていうかな、きちっと試合を作ろうとしたってことはあるんですけども、結局、緩急の差がなかったわけじゃないですか、リサンがいつも言ってる。この緩急の差をつけるにはどんなふうにしてればいいんですか？まず、大人がサッカーを知らないじゃない？昨日、4人の先生方がいらっしゃって、先生方に、先生、サッカーってどういう競技？って聞いたら何て言うだろうね。いやー、何言ってんの？相手より1点でも多く取るんだよとかさ。何言ってんだよ、どうだよって。まあ、いろんな意見あるかもしれないけど、僕はこう思うわけ。サッカーってのはボールを動かしながら、どちらから攻めようか。で、なぜどちらから攻めようかってやるかっていうと、どこでスピード上げようかってことなんですよ。そういうことですよね、いつもリーさんおっしゃってそういうることね。なの。だけど、そういうふうに育てられてないから、習慣化されてないから、もう一回戻すと、試合っていうのは、国立競技場でやります、テレビでやります。これ発表会じゃないですか。ちょっと厳しく言うと、見本市でもあるわけですよね。まあ、スカウト売りがい物にっなるぱかいいっててことね。ですよね。いっぱいいてね。つまり、アラも探すし、何がいいんだろうって探すわけだよ。大人の世界で。まあ、プロっていう社会ができただけに。ところが、そんな表現誰も使わないから、どこどこは何百人の部員たちなんて、240人の部員たちのレギュラーですなんてわけのわかんないアナウンサーがいたりさ。240人の部員って50年後の日本のスポーツ考えたとき、犯罪でしょ。適正な
人数ってあるわけじゃない。リーさんの議論する。だって、党員はだって3、まあ、ね、年間10人で30人しか取ってないわけですもんね、基本的にはね。取れない。うん。うん。だから、学校は学校のいろんな仕組みもあるし、営業的な問題もあるし、公立高校は公立高校の問題もあるから、結局、中学3年の保護者とか子供からすると、どうやって学校を選ぶんだろうっていうことが、もう少し明確になった方がいいと思うのね。うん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 、例えばあの学校に行くといい先生だから厳しくて面白くて、うんうん、あの社会人としていい育て方をしてくれるなとかさ、うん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 、そういうんで選んでいったりするんじゃないかなと思うんだけど、うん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 、本来はね、うんうん、だから僕はメディアの問題はすごく大きいと思うし、うん、特に活字メディアが押さないよね。うん、今インターネットになってるから、だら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 高校サッカーを書く人がいるんだけど、うんうんうん、もうちょっと大人として書いてよっていう文章があるわけ。うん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 、だからそれじゃ見なきゃいいんだけど、見なきゃいいんだけど、うん、まあいずれにしても昨日のゲーム、久しぶりに国立競技場に行って、うんうんうん、僕自身もワクワクしたし、さあ、うん、どんな子がいるんだろうって将来の日本代表は誰だろうと思って見てたけど、うんうん、なかなかちょっと厳しいなって感じで。見てね、じゃあ、その、この4チームの中で、リーさんが、もし、まあ、取る、監督で取る、欲しいという選手は、まあ、福田選手ぐらい、もしあったら。じゃあ、僕は彼は取らないな。取らないですか？取らないね。うん。僕には必要ないね。おお。なぜ、ああいう、こう、ターゲットマンにするのかよくわからない。ターゲットマンでしょ？はい。ターゲットマンになってる、あそこにぶつけて何かしようとする。うん、そうそう、全部そうやってやりました。まあ、1メートル80いくつある？でも、アフリカの1メーター90のセンターバックがいたらどうする、うん、まあ、そこには当てないですよね、やっぱりね。うん。だったら、他のポジションやらして、うん、彼の持つ、その、スピードとか、脚力みたいなとこが、うん、アジリティも彼、良かったなとは思うけど、うんうん、僕はあのポジションが適正だと思わない。うんうん、え、どういうことですか？じゃあ、もう1枚、1個下げた方がいいってことですか？僕だったら、下げるか、どっか他のところで使うだろうね。おー。僕は持論で、センターフォワードってのは古典軍のような選手が好きなのよ。うんうんうん、いい悪いの話じゃなくて、好きか嫌いかの話だ、うんうん。まあまあ、好みってありますよね。リサの好みはサッカーにね。ゲルト・ミューラーとかさ、うんうん、ロマーリオとかさ、なんだろうな。たくさんいるけども、ちっちゃくて、得点感覚のある選手。うん、つまり、だいたい今は1メーター90ぐらいで、身体能力の高い人たちがプレミアムリーグでもいろんなところで活躍するわけじゃない。うんうんそれを打ち破らなきゃいけない。うまさですよね。まあ、相手ですよね。うまさと感覚とかさ、うん、才能とかさ。うんうんうん、まあでも、本当、昔のサマランとかサラスもそんな大きくなかったですもんね。やっぱりね。うん。うん、だから、僕はね、その福田君だけに例えて言うと、うん、まあ、まあまあ、これからいろいろ経験して、鼻っ柱折られたり。うん。うんうんいろんなことが彼がこれから体験していくけど、僕は取らない、ねうんうん。だから、大津の子、二三、面白そうだなと思って、うん、ちょっと いじってみたいなって気はしたけどね。まず、大津だったら、李さんどういう推しですいつもの李さんの推しあのね、大津の子の何が僕が気に入ってるかっていうとね、うん、何人かの選手がボールの持ち方がいいんだよね。重心がふっと低くて、ふっとこう、いいボールの持ち方すんなって。と思ってるわけ、うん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 、いいボールの持ち方っていうのはさ、うん、パスもできるしドリブルもできるし選択肢が多いところですよね2つの選択肢って常に僕が求めることで、うんうんうん、だからなんでそんなことしたのって言ったらいやこうですああそれ面白いねとかさでそうやって選手とキャッチボールしながら、うんうんうん、いろんなことをこの課題として与えそれを打ち破っていくそれがゲーム、うん、試合なわけですようんうん、トレーニングでやってること言われてることさあさあ見せてごらん、うん、だとしたら、うんうん、面白かったのは大津の子かもしれ